皆さんこんにちは。声が小さい、こんにちは。このコーナー進行させていただきます長尾と申します。よろしくお願いいたします。はい、今日はね、丸山大保護店メインイベントということで、こちらのイベントステージであの方にご登場をいただきたいと思います。あ、もう拍手喝采ですね。みんなが大きい声でふなっしーって呼んでくれないと、罰が悪くて出てこれないっぽいです。なので大きな声でみんなでふなっしーと呼んでください。準備いいですか？よろしいですか？一回で呼んできてくれるといいんですけどね。はい、では呼んでみましょう。皆さんせーの、ふなっしー。ふなっしー、どうかな、届いたかな、声は届いたかな、どうかな。ご当地キャラでも千葉、船橋市は非公認なんでね。まだ非公認なの？まだ非公認。まだ非公認か。わかりました。ふなっしーです。よろしくお願いします。ありがとうございます。そこだけちょっとお願いします。ちなみにカメラマンさんそこですね。はい、カメラはここにありますので、私はもうちょっと映さないでくれって言われてもちょっと無理かなと思う。綺麗なんでちょっと映します。ありがとうございます。ふなっしーやだ。ではですね、ここでちょっとふなっしーがね、今日ここ横浜市港南区丸山台、はい、なぜこの地に来てくれたのかというお話を聞きたいと思います。なんで来てくれたのかな。またいや、湘南街のイベントって正直地元の船橋呼んでくれないらしい。うん、そう。フラッシーなのに。そうそうそう、なかなか呼んでもらえないんで、ただの初心に帰るというかね、最初こうやってお客さんと手を取り合って、こう身近な距離感でね、楽しんでたイベントをちょっともう一回思い出してみたいなと思いまして、さあちょうど、素晴らしい場所です。ありがとう、コーナー。ありがとう、コーナー。なんかちょっと
とちょっと聞いたのは神奈川県っていうところにもちょっと魅力を感じたというか、あ、なんか引っかかったってところが聞きました。あ、ちらっと聞いてるかもしれませんが、あの実は実家がナシスカシティ。実家っていうのがちょっと実家ね、まあいいや、ナッシーの実家がナシスカシティ。ナシス、あの人間界のとこ横須賀にある。あ、はいはいはい、そうだから横須賀結構ね、神岡はね結構来てるんですよ。あ、そうなんですね、はいはい、なるほどね。あの京浜急行、某京浜急行で、某京浜急行で、某京浜急行で、もうすごい乗りますからね、某京浜急行で。あ、そうなんだね。近いですね、堀之内からすぐですからね。すぐですね、確かにね。あ、それでやっぱりこの地にちょっと来て、はい、見ようかなっていう気になってくれた。あれ、素晴らしい、嬉しいですね。ありがとう、ありがとうございました。やっしゅー、飛んできそうだね。ね、今あのほら、はい、ね、元々フナッシーはすごくもう有名でいろんなところで活躍をしていますけれども、はいはい、今またテレビの CM なんて、あ、嬉しいですね、久々にいね。そう、元スマップの草薙くんと、はい、中の人問題、いないらしい、いないらしい、ね、いないらしい、開けても開けてもフナッシーだね。そう、もちろん開けてもフナッシー。あれ、なんか撮影とかどうだった？あれね、すごく穏やかな、あの、草薙くんって控え室でギター持ち込んで、ちょっとした入れ違いでもギター弾いてる。あ、そういう感じなんだね。そうそう、だから現場がすごいな、これ。そうか、言葉改めることがないから。そうなんですか。そうそうそう、面白いですね。いや、なんかすごいやつ。あれ、草薙くんとは直接ちゃんとよくほら合成で実際には会ってないけどみたいな撮影もあるじゃないですか。あれ、CD ならお客さんが合成なんですよ。あ、周りの観客がね、お客さんいる中でやってるんですね。そうそう、動物園で、あれ実はグリーンバックで。ああ、はい、よく後ろのね、幕の前でこうやったりとかってありますけどね。そうそうそう、うん、草薙くんはじゃあリアルに会って本物。あ、そういうことです。あ、そうなんですね。そりゃそうでしょ、だって草薙くんの後ろもチャプスしてる。どこからも、だってもうどこからどこまでがどうなのかわかんないじゃないですか。あ、確かに今ね、 CG とかね、 AI とかね、はい、あるでしょ、いろいろありますもんね、はい、あの今日はね、これどれぐらいの人が集まってるのかな、すごい人数ですね。300人ぐらいね、なんかこういうね、さっきもあのお話ありましたけど、その短い距離のところでね、はい、あ、みんな手振ってるね。見えるの、顔が見えるといいよね。あ、ね、そうですよ、ヤギよく見えるよ。私黙って見てる方がちょっと面白いんだけど。じゃあですね、はい、ちょっとここでなんかまたいろんな質問をしてみたいと思うんですけど、はい、そうだな、まあ、ふなっしーこうやってね、あちこちいろんなイベントに出たりしてね、活躍聞いてる話。聞いてる。あの、大丈夫だよ。落ち着きのライフ。ごめんね、私のツッコミきつかったので、ね、ちょっと脳打ち合わせでやってるんですけど、あの、いろんな全国に行ってると思うんです。はいはい、場所にね、はい、ここは良かったよとか、こんな美味しい食べ物があるらしいよとか、そういうお話あったらぜひ聞かせていただきたい。いや、本当ネタなんですけど、北海道が。北海道。食べ物美味しい。食べ物が美味しい北海道。あの、ジンギスカン、こっちで食べるジンギスカンって冷凍でしょ。これやっぱ生ラーメン最高でしょ。じゃあジンギスカン美味しいんだ。美味しい、もジューシーだし。ジューシーなし汁、だし汁、フラッシュみたいね。そう、ジューシーでね。肉汁がいっぱい入ったらラムがもうプシャーって。ニンニクの効いたタレ。誰し一緒に笑ってしまう観客と話ができない。そうか、ジンギスカンね。はい、あの北海道果物とかも美味しいしね。あ、そうそう、トウモロコシも全然甘さが違うし。トウモロコシ。そう、イクラのプチプチがね。あ、そう。あ、だからもうみんな美味しいんですね、いろんなものがね。北海道、他はどうかな、南の方とか西の方とかはどう。あ、南の方でね、あ、熊本が好きかもしれない。熊本、そう、熊本やっぱね、魚も美味しいし、あと馬刺しとかもあるんですよね。あ、そうなんだね。あの馬刺しってなんかイメージ九州はありますね。そうそう、なんとなくそういうイメージありますけど、じゃあそういうところもなかなかいいですね。ここの通りにもね、いろんな美味しい食べ物があって。あ、何をするのし、え、なんか美味しいものあった？あ、そう、なんか美味しいものあったかな。何が美味しかったの？何が美味しいの？すごい、帽子の子。帽子の子。大きい声で言って。何が美味しいの？うん。あ、黒唐揚げ。黒唐揚げね。美味しそう。ちょっと食べてみるね。黒いのと白いのとあるやつかな。あの、賞を取ったことある唐揚げなんですよ。黒いのと。それはあの、この祭りのためじゃなくて、いつもあるんですよ。もっと前の話です。あ、ちょっと。いや、ね、前はあったんです。でも今ちょっと移動して他のところにあるんですけど、この祭りのためにわざわざ。そうです、そうです、キッチンかなんかで。そうです、そうです、そうです、はい、唐揚げ美味しいんですよ。美味しそう、ね、
たいなし。あとどうかな、甘いもので何か美味しいもの食べた人いますか。バームクーヘン、バームクーヘンが有名なんだ。何バームクーヘンが、そう、有名なんですよね。シュトラスブールさんっていうお店のバームクーヘンが有名なんです。ここでは、はい、やっぱりちょっとなんか違う、もちもちしてる、もちもちしてる、あと甘いしね、あとあのいろんな形状があるんですよ。なんか一つの一連のバームクーヘンがあって二連のバームクーヘンがあって、特にボコボコしたちょっと変わったバームクーヘン、ちょっとひょうたんみたいな、横から見ると、ちょっと違うね。あるある、見たことある。いろんな大きさのがあるすごく美味しいんですよ。あ、それはぜひちょっと食べてみたいでしょ、ね、はい、あとどうかな、どこに、あ、誰か手を挙げて、大きい声で言ってきた、ちなみのお姉さんが大きい声で言って、わたあめ、あ、いいね、わたあめ、そこかな、すぐそこでやってたね。いや、お祭りって言ったらわたあめだしな。うん、わたあめ、あれ大人になるとなかなかわたあめ食べれないんですよ。歯が痛くなっちゃったりなかなか食べれないんだけど、確かにね、食感楽しいんだけど食べた気にはならないね。そうなんですよ、だけどね、でも美味しい、美味しい、美味しいよね、ありがとう。なんかすごいカラフルな綺麗なわたあめ、そうそう、あの外国のやつとかね、なんかありますよね、すごいカラフルなやつとかね。はい、ありがとうございます。あとどうかな、え、いけない、あ、え、ピカチュウ、クーリッシュ、クーリッシュ、それは今君が食べてるものじゃん。美味しいよね、クーリッシュはいつも食べてます、ね、ありがとうね、はい、じゃあ、あの髪の毛の水色の飾り付けてるお姉さん手挙げてる、はい、はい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 、真正面、下向いちゃったけど、あ、いいよ、いいかな、今スマホいじってる、はい、いいよ、スマホいじってる。何ですか、何ですか、何かな、大きい声で、なんか画像を見てるんだよ、画像、あ、ちょっとわかんないな、なんだろう。なんか写真、なんだろう、ちょっとわかんないな、ごめんね、また後で教えてくれるかな。はい、ありがとう、はい、じゃあちょっと次の話題に行ってみようかな。今年オリンピックだったじゃないですか、はいはいはい、でいろんなスポーツを日本でもね見ることができたななんていうのありますけど、はい、フナッシーが自分でやるでもいいし、はい、やるでもいいし、見るでもいいし、はいはい、なんか好きなスポーツとか、オリンピックなんかでなんかちょっと印象に残ったシーンとかありますか。オリンピックは柔道がやっぱ盛り上がったね、いろんな意味で盛り上がったけど、あのね、いろんな意味でね、いろんな意味でも、やっぱ意味で盛り上がったね、やっぱ感動するなと思うのは柔道、柔道ね、オリンピック始まってわりかし最初の方でやってたから余計にね、みんな見るような感じでしたね。団体戦でね、ちょっと記憶にルーレットとか、あのルーレットなんだし、どう考えてもそこ2人が戦うよねっていうルーレットでしたね。すごかったね。でもまああれはね、なかなか感動的でしたね。でもね、そう、なんかでも選手たちは頑張ってるんで、そうです、応援してあげたいなっていう気持ちですね。そこには違いありません、確かにね、はい、あ、いや、キュンって言ったらサッカーなんですか。あ、サッカーね、そうサッカーポジションどこなの。今ね、そんなポジションないらしいんだけど、もともとウィング、左ウィングだった。じゃあ左をひたすら走る走る役割じゃないですか。そうそうそう、なんで笑ってるのもうないのよ、そういうポジションで。なるほどね、近代サッカーにはないらしい。確かに左ウィングはないですね、あの、ね、ツートップとかあのサイドとかね、そういう言い方をしますからね。なるほどね、じゃあ割と走る役割だ。それ結構足を、え、ちょっとフラッシュ走ってみてよ。もう一人こっちからこっちから。かわいいね。すげえ汗かいてきたんだけど。これがね、あの打ち合わせなしでアドリブの怖さですよ。これがね。暑いですか。やっぱりやっぱ話も暑いんだ。大体暑いでしょ。まあ大体わかるわかるわかる。あの仕事で一番関係なかったのは南極のロケだったの。え、南極に行ったの。南極行ったことない。マジか。フジテレビさんの番組で南極に3週間ぐらい。そんなに3週間は長いね。ただね、南極って行くのはめんどくさい。あ、だってあちこちこう伝って、そうそうそう、あちこちに行くんでしょ。南米のアルゼンチンの一番下の後ろへって町から船が出て、そっから片道1週間の船に乗る。片道1週間、そうそう、そんなにかかるんだ。そうのが船の墓場って言われてる。ドレーク海峡というところまで行ってきて、もう船こんなんですよ。それは大変ですね。そうそう、横になってると転がるぐらいの揺れがある。うわ、もう酔うとかそういう問題じゃないね。もう気持ち悪いです。うわ、そうか。
でもあのロケ現場でスタッフみんな参ってましたけど、まあそうでしょうね、ふなっしー全然だよ、マジか、マジマジすごいっすね。やっぱここあんだけのこうフォームで走るだけあるね。ちょっともう一回見てな、ちょっとこの日差し暑いたね。ちょうど急に急にちょうどこう行く行く行く、ちょっと軽くこれ地味にちょっとくれよ、ふくらはぎに。あ、そうですか、ありがとうございます。もうなんかちょっと満足しちゃった。ありがとうね、手振っとこ、手振っとこ、ありがとう、そうか、どうしようかな。あ、君たちのこと紹介しようか、ちょっと時間早めだけど。あ、何あのね、ゆるキャラフラッシュの仲間、いわゆる仲間が何人もいるんですよ。あ、で嬉しいね、地元の都合により、そう、都合により上がってくるのに時間がかかるので、ちょっと早めから始めてもいいですか。では上がってもらっちゃおうかな、両方上がりましょうか。もう行こう行こう、どんどん上がろう、いらっしゃい、はい、おいで、共演しましょう。もうかわいいかわいい、そうなの、あれこれ郵便局のマスコットですか。そうです、郵便局のポスクマ、ポスクマくん、かわいい、はい、タッチ、あら、かわいい、あら、よかったわ。じゃあ、ポスクマくん走ってみる。ポスクマくん走れる。いやいや、嘘嘘、うわ、大丈夫、大丈夫、はい、でね、ちょっと都合により今、ちょっと八三太郎、八三太郎、頑張って、頑張れって声かけてくれない、頑張れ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 、え、なに、こっからだけ、私が、すぐやるか、はい、いきますよ。こちらが江南ひまわり八三太郎と言います。かわいい。で、これはこれから出しめまして、ちゃんと読まないとね、私区役所の人間なんで、ちょっとちゃんと読まないと。区役所の人間なんで、ごめんなさい、ずっと後ろのファミリーマートの方かと思って。違う、区役所の人間です。江南ひまわり八三太郎はね、ちょっと結構皆さんにも知られてきてはいるんですけど、はい、小学生の登下校の時間8時と3時、はい、大体それぐらいの時間に買い物とかお掃除とかね、そういうことをして外に出ていただいて、はい、登下校を小中学生の小学生とか子どもの登下校を見守ろうというのが江南ひまわり八三運動っていうんです。それのキャラクター、あ、八三だから八三なんだ。そう、あ、八と三でね。なるほどね。そうなの。八三太郎、太郎よかったね。かわいい。わりかし早めに日の目を見せてあげたよ。ね、結構あれだね。横はこうツーブロックになってるんだね。そうなの。かっこいい。かっこいいでしょ。かっこいい。ね、よかったね。でポスクマくんね。ポスクマくんは性別がなんかちょっとよくわからないそうです。ちゃんなのかくんなのかわかんないんですけど、そしたらポスクマって呼んでくれって呼び捨てでいいそうです。かわいいよ、すごい、つぶら。いいっすよね。多分ね、ね、男の子の系だと思って。こうしてみると、ちょっと真ん中にふなっしー。はい。真ん中ふなっしー。はい。はい。写真タイム。写真タイム。撮影タイム。写真タイム。いいよ。撮って撮って。かわいい、かわいい。太郎くんは？八三太郎は？ひゃっはーひゃっはー嬉しいね、かわいいね。もうただのさ、熱いの分かってる。そうね、まあ、君たちの気持ちはもう、ふなっしーがだいぶしてるのも熱い、ね、あとなんかね、他に、あ、いないわ、ファミリーマートのキャラクターとかね、あとモスバーガーのファミリーのキャラクターもいるの、なんかいるんですよ。だからなんかちょっと今、都合によりご欠席ということみたいなので。あ、なるほど。はいね、はい、写真撮りましたか、ありがとうございます。じゃあ後であれだよね、観客、お客さんの前でみんな背中にして写真、今撮っちゃう、それとも、あ、いいかもしれない、ここでね、ステージの上から、ステージの上からでいい、大丈夫な、だいぶあれだよ、かぶっちゃう、だいぶあれかな、下に行ったら撮った方がいい、しゃがめる、ここで大丈夫、じゃあここでもう一緒にみんな3人で撮りましょうって、でお客さんも映ります、映りますので、やばい方はなんか目を自分でキラキラさせておいてください。ふなっしーは座るね。はい、ふなっしーは座る。他は無理しなくていいです。太郎は無理しなくていいよ。無理しないでいいよ。はい、じゃあ撮影してますので、後ろの皆さん、ちょっと手を振るとかなんかしてみたらどうかな。わ、すごい観客の数。やば。すごいね。いいね。
はい、せーの、はい、ナスキルブシャー、ナスキルブシャー、そっか、ハイチーズじゃないんだ、ナス汁ブシャーなんだ、はい、せーの、ナス汁ブシャー、後ろもブシャー、ありがとうございます、ありがとうね、はい、ありがとうございます、よいしょ、はい、じゃあ夢の夢かどうかわからないけど、ゆるキャラの共演でした。ありがとうございます。ありがとうね。はい、太郎ちょっと気をつけて降りてね。太郎くん降ります。太郎くんから先に降ります。気をつけて。コスプレがこれどこ何入ってる？現金隠せるとこ入ってる？何入ってる？なんか入ってる、なんか入ってる、なんか入ってた、重量厳しい、誰なの、なんかちょっと見ちゃいけないかもしれないからと思って、どうやるの、やめておきました、はい、じゃあ今ちょっとね、ありがとうね、コスプレ君ありがとうね、見てください、コスプレ君ありがとう、はい、赤いマフラーが可愛いね、本当ですね、可愛い、ふなっしーってそう、動画をいろいろ見たんですよ、はいはい、まあ、ちょっと不勉強なのでね、あのファンの方からしたらちょっとあれかもしれないけど、はいはい、なんですか、すごいいろんな、なんか近い、いろんな衣装着てないですか、あ、そうらしい、結構ね、あのファンの方が作ってくれたんですよ、え、そうなの、イベントの時作ってくれたりとか、あとは CM とか撮影の時にあのスタッフさんが作っていただいたのもそのまま頂戴してね、あ、そうなの、なんかめちゃくちゃ可愛い、なんか 女の子みたいな格好してた時ない、あ、そう、あのね、ちょうど今月あの横浜総合でイベントありました、あ、はいはいはい、総合ね、そこで、はいはいはい、あのフナッシーの女しこちゃんっていうのがそう、あのしこちゃんがいくつ履いてた女しこっていう、あ、そう、そう、そういうキャラクターで、はい、みんな女の子の格好して、あのいつもそんな感じだった、あ、それでなスカート履いてんじゃんとか思ったんですよ、そうそう、基本的にはね、履かないタイプです、なるほど、そう安心してください、履いてませんか、そうか、安心していいのかな、まあ、そうね、そうか、他になんか変わった格好みたいな、なんかアピールね、いろんな格好してる、他にも、あ、結構ね、どんな感じですか、日本刀が好きなんで、刀の武者の形をしたりとか、刀日本刀、おうおうおう、そこの、いわゆる戦国武者の格好して、武将、あの、あれとか、兜とか被るんですか、兜も被ってた、そう、あれ、そう、CM でもやってたでしょ、あー、ありましたね、そうそう、刀剣乱舞っていうね、ゲームのね、そうそうそう、すごいですね、結構あの何でも言ってるし、今気づいちゃったんだけど、何ですか、この名札、なければこうやって私もいじらないわけだから、そうそう、非公認だからいじるんだよ、そう、気使っちゃうじゃないですか、うん、ね、そうなのみたいになっちゃってね、確かに、なるほどね、はい、あ、そっか、なんかふなっしーからみんなに聞きたいこととかありますか、はい、で、なんかこう手を挙げるとかそういう形でなんか答えられるものだったら聞けるかなと思うんだけど、じゃあ髪長屋のいいところ、うん、じゃあ髪長屋のいいところをいくつかこちらから挙げますので、ね、そう思うよっていう人は手を挙げてくださいね、そう言われると何かなと思うんですけど、あのフラッシュ持ってるのは街綺麗、あ、髪長屋の綺麗なところが好きな人、はい、ね、なんかちょっとさ、フラッシュもナシスカ行ってたら大体わかるんだけど、こうなるってちょっとお金持ちいるやん、わかる、わかります、わかる、はい、そうそうそう、そうそう、ちょっとね、おっぱまとは違うの、あ、おっぱまね、マリさん、おっぱまとね、ごめんなさい、違う、おっぱまもいいところだよ、おっぱまもいいところだよ、一個一個の家が大きかったりね、そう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 、します、この辺は特にね、そう、横須賀との差をちょっと感じるときある、うん、なるほどね、
街が綺麗。そうか。あとどうですか、いろんなお店があるっていうのも、まあ、ここ今ね商店街なんであれなんですけど、横須賀もでもそういっぱいあるじゃない。いっぱいあるドブ板とかね。ドブ板、そうそう、私もドブ板よく訳あってよく行ってること見たことがある。なんですか。あのちょっと音楽活動してて、えーかっこいい、ジャズジャズ、うん、あのロックです。ロックで、うわやばーロックかっこいいなので横須賀によく行ってたこともちょっとある。横須賀いいよね。横須賀いいですよね、雰囲気がね。ただちょっと夜はあのドブ板危ないですね、はい、危ない、危ない方がいいですね、うん、はい、なるほどね。そうか、街が綺麗、あとはお店がいっぱいある。あとどうでしょうね、なんか住みやすいのか、うん、住みやすいか住みにくいかって、まあ住みにくいっていう人いないと思うんだけど自分の住んでるところね、まあ住みやすいよ ね、 ね、なるほどね。そうか、あ、風船が飛んでる。風船、あー上飛んでっちゃった。ふなっしー、ふなっしーのようじゃん。よせーの、え、なに今の、今の何、取れてなかった、取れてない、取れてない、そうなんですね。なるほどね。あのこのね30分間、はい、ほぼノーアイデアで今進めてるんですけど、だって台本ないって言われたんですよ。そうなんですよ。もうなんか好きなように喋っていいよって言われてあれしたんですけど、あの船橋今すごい勢いで走ってたけど、はい、走る以外に、はい、なんか得意な動きみたいな、まあ、さっき飛んだり跳ねたりしてましたよね、はい、なんかそれ以外になんかないんですか。久々にやる、速度やる。おお、いいね、いいね、マジでやってやる。昔やったんだからね、私独独、はい、やってみる。ちょっとどう回るの、ごめん、どう回る、こう回る、まあ、いや見てるのも楽しみ。いくよ、せい。すごいじゃん。ありがとう。すごいね。割と思ったよりちゃんと回ってました。すごいね。そうか、じゃあなんかふなっしーが、はい、なんかあった、大丈夫、大丈夫よ、まだ大丈夫かな、うん、歌歌歌う、うん、何か歌歌ってほしい。あ、じゃあ一緒になんか歌う、あ、いいですよ、何歌う、何歌う、 With the night Let's go It's an ending that On the mountain It's onlyLive and see. 二人とも英語ちょっとなんか曖昧じゃない？No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand up, stand by me. So darling, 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 oh, stand by me.ありがとう。私も今日ね、あのミュージシャンだけど歌の出番ないんです。今こうして歌えてとても幸せです。でも気持ちいいね、ね、歌うと気持ちいいよね。ありがとう、みんなそこにいてくれてありがとう。ありがとう、愛してるよ、愛してる、はい、神山ありがとうございます。ね、もうそろそろ、はい、終わりの時間なのかしらなんて思っているんです。って言われちゃった。 あれだしな、楽しい時間あっという間だしな。そう、ね、やっぱり久しぶりにね、こういうあの地域のイベント、これだけあの近くでね、お客さんの近くで話ができるイベントというところに参加されたということで、はい、どうする、下に行って写真撮りたい、あ、最後に自分もう一回撮った、そうだね、ここでいるよ。え、何、ここから行くの、あ、ここから行った、あ、そう、じゃあ、今カメラマンさん来るからちょっと待ってくださいね。プリ、え、でもプリプリはいいんだけどさ、みんな見て、ふなっしーのお尻、早く撮って、早く撮って、早く、はい、今写真を撮ってくれる人がいると、早く怖い、こっちから見るとね、めっちゃ怖いの、ふなっしーが。私、映んないとこ、はい、どうぞ、はい、はい、もう一回お客さん映ります、はい、ふなっしーソロで、よいしょー、よいしょー、オッケー、撮れたよ、ありがとね、撮れたよ、はい、チーズ、撮ってます、ブシャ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 、オッケー、はい、ありがとうございます。一回ちょっと閉めるから戻ってきた、あ、そういう感じなんだ、めちゃめちゃ身軽だね。はい。
ということでね、あの丸山大ほこ店メインゲストということで聞いてるふなっしはい、メインゲストということでね、トークショーなんかこういうちょっとゆるい感じでお送りいたしました。いかがだったですか？おかげさまですごい楽しかったですね。楽しかったね。もう30分がなんか1時間にも2時間にも感じました。そんなに感じるのやばいじゃん。やばいじゃん。それは逆でしょ。逆でしょ。使い方間違ってるね。逆ですよ。もうあっという間ですよ、本当に、ね、でも皆さんのこうやってね、間近で映画見れて、なんかその本文というかね、キャラクターとして皆さんを喜ばせるっていうのがね、すごく嬉しかったので、本当に皆さんどうもありがとうございました。なんか最後にあの感謝なんちゃらかんちゃら歌ってやる、はい、あのフラッシュのイベント最後、皆さんで感謝、感激、なし汁、プシャーって締めてますし、よかったらお付き合いください、なし。はい、じゃあみんな一緒にやろうね、ふなっしーと。はい、いきますよ、せーの、感謝、感激、ふなっしー、ありがとうございます。ふなっしーでした、ありがとうございました。はい、じゃあ気をつけておけるかな。まったねー。ありがとうございます。はい、以上でふなっしーのトークショーおしまいになります。皆さん、あの いろいっぱいね、来ていただいてありがとうございました。ありがとうございます。この後もあのここでのイベント、あの引き続き行われますので、ぜひ皆さんまた足を引き止めて、お楽しみになってください。ありがとうございます。はい、ではここから、会場の方ちょっとあの人が多いのでね、あのちょっと制限の方をさせていただきます。柵の中に入られている方、少しその場でお待ちください。少し移動をお待ちください。枠の外におられる方、お気をつけてどうぞ順次お席の方をお離れになっていただいて結構です。外側の方がいらっしゃらなくなってから中の方、移動をお願いします。